はいどうも、ザンダルクです。というわけで、今回は、ちょっと久々に、はい、こちらの、コールオブデューティーウォーゾーン遊んでいくんですけども、こちらにですね、シーズン 2.5 のアップデートで、まあ、こんな感じで、虹がかかってるんですよね、マップの方に。わー、綺麗って感じなんですけども、はい、こちらもともとね、イベントとして、はい、こんな感じで、聖パトリックみたいな、こういうなんかこう、クローバーとか、こう、虹色だとか、なんかそういうのがコンセプトの、なんかイベントなんですよね。まあ、こちら、コールオブデューティーワールドウォー2ぐらいからね、まあ、ずっとあるイベントなんですけども、これがですね、まあ、ウォーゾーンの方にも一応マップ変化として、まあ、虹がかかったりだとか、あと水の方がなんか緑色になってるらしいんだよね。そう、めちゃくちゃちょっと汚い感じになってるんやけど、まあ一応そういうマップの微妙な変化だとか、こういうちょっとイベントがね来てるって形の今バトラーになってるんですが、なんとこちらにですね、この虹の終着点ですね、めちゃくちゃかっこいいよね、虹の終着点って。はい、こちらになんと大量のね、サプライドロップが置いてあるみたいで、まあこれをね開幕取ればそれはすごいね、開幕からね潤沢になるんだけど、それだけじゃなくて、なんとその中にたまーに金色とクローバーのスナイパーライフルが入ってるんですよね。はい、一応見た目こんな感じ。一応私プライベートの方でね、こちら確認しまして使ってみたところ、なんとどこ当ててもワンショットワンキルです。はい、もう一回言います。どんだけ離れてようが、どの部位だろうが、必ずワンショットワンキルです。やばくないですか。いや、これがね、なんかこうリサーゼンスだとか、ちょっとお祭りモード限定とかやったらね、全然笑えるやんけど、通常のバトロワでさ、確定とまでいかなくてもたまにゲットできてしまうからさ、なかなかね、今やばいらしいですね。はい、ということで、海外プレイヤーのね、超絶モサの方が、これを使ってね、超絶遠距離ね、500メートル、600メートル先を、ワンショットワンキルで抜く、みたいなことやってて、いや、結構ね、ちょっと面白そうだなって思ったんで、早速私もね、こちら、探してね、やっていこうかなと思います。はい、一応私もね、一回ちょっと使ってみたんだけど、マジで強い。え？これ AI 戦じゃないのっていうような敵の解き方するからさ、いや、マジで面白い。ただ、さすがにぶっ壊れすぎるというか、もうガチのチートだから、で、これがいつまで続くかわかんないんだけど、まあまあまあ、次シーズンのランクが来るまでに、まあ、これはね、イベントとして楽しんでもらえたらなと思います。では、早速やっていきましょうか。ということで、これからもですね、こういった形のコールオブデューティーに関する動画ね、ガンガンと上げていこうかなと思いますので、もしそういう最新情報とかね、知りたい方は、ぜひともチャンネル登録ボタンよろしくお願いします。では、参りましょう。さあ、では早速、こちら、コールオブデューティーウォーゾーンソロモードで遊んでいきましょうってことで、はい、こちらが虹ですね。はい、レインボーってことで。で、これの終着点のところに、まあ、その例のものがあるから、まあ、ここの直線上だったら、ここか、アリシャリウムパスかなのどっちかにあるはず。だいたい、ま、固定なので、多分ね、数回すれば、まあ、ここにあるんやなーってのは分かってくると思いますから、まあ、ぜひぜひ何回もね、リトライして場所の把握してみてください。さあ、ということで見ていきましょう。やっぱ水中のところかな。ザルクはハイドロエレクトロリックの多分ここいらあたりにあるはず。ここですね、ちょっとピン立ててるところあたりにありますので、早速降下していきましょう。ただそこね、水なかないよね。だから結構ね、敵が取りに来るから、ちょっと大変かもしれん。いや、後ろいっぱいいるね。いや、いいや、どうせ生き残るのは一人だけ、私がその一人になろう。ここのね、この水中にあるんですよね。ここにあるから、いけるかな。先に入るじゃん。で HR 拾う、来いよ！いるね、いっぱい。あー、死んでくんない。で、こういう形でいっぱいあるから、これを漁っていきたいところなんですね。MX9？ で？はい、お疲れ様さ、タバさ。いや、これ水中潜っとけばさ、これ緑色やからさ、ワンチャンバレない説あるよね。よし。で、ここで、そのビクタス XMR くんが出てくるはずなんですけど、全然来ないですね。バズネフパイセンか、バズネフパイセンいただきます。で、ガスマスクいただく。来ないな、来い！いやー、出てこないな。よーく見るけど、やっぱりなさそうですね。バトル。やったぜ。あったあったあった、これみんな、やったね。ということで、眺める動作していきましょう。水の中眺められないと。オッケー。はい、ということで、こちらですね。どうですか、綺麗。はい、これが絶対ワンショットワンキルが取れる、びっくりスナイパーライフルってことで、どんだけ距離があろうがなかろうが、確実に持っていく。指出したやつが周りどっかいるはず。まあまあ、この武器さえ持っとけばね。あとはこれエイム速度もそこそこ速いからさ、ほら見て。これ50口径スナイパーライフルの割には結構速いんで、そう、いざとなった時には、即食い所で敵をぶっ殺せる。チーター御用達の武器となっております。なんか赤点出てたよね、そこら辺。ぶち抜けるチャンスかもしれん。ここ。いるわ。わーい、ほら、見たみんな、この距離ですよ。ね。レベル3多分つけてたと思うんだけど、ワンパンです。はい。あの距離ね、186メートル、威力減衰なしで、持っていけるってことで。強すぎでしょ、これ。いたな。いやー、さすがにきついか。いや、多分これ上取られるから、下がります、あえて。いや、距離取ればね、取る分だけ私が有利ですから。いた。外れたー。
ほら見たみんなこれ強すぎ。まあいつは自己層持ってるんでね、多分逃げると思うんで、さえらせてもらいましょう。いや、ほんとえぐいよね、マジ。ワンパンだからな、どこ当てても。普通であれば多分アーマーレベル3とかだったらね、割れて、ね、ガクンみたいなことありますけど、逃げられるみたいな、スナイパーでね、頭当てないと人権ないみたいなことありますけど、こいつはそんなのもお構いなし。はいー強すぎる。こいつは、強力すぎる。ま、ビームマグナム撃った時、そんなセリフだっけ。こいつは、強力すぎる。もうマジでそれ。こいつはマジで強力すぎる。はーぶーい。マジでチーター。ISO ヘムロックでかい。かわいそうに、せーってしてる。かわいい。いや、マジでこれやばいよな。ぶっ壊れもいいところですよ。じゃあそこの鉄塔取りに行きましょうか。いるかな。あ、いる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 。避けろ俺。避け続けろ。避け続けた先に、未来があるぞ。うーわーお。やるな、あいつ。これ、パンクさせられた。いってー。よし、オッケー。うん、あーもう無理やってそれっていう夢を見たのさ。さあ、ということでこの虹の下のところにありますので、早速取りに行きましょう。いや、絶対来てる。やばいやばいやばい。やめろお前ら。俺後乗りでしょ。いやこう小じきがいる。俺は高みの見物させていただこう。高見沢で見物。はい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 。ここぐらいかな。まだ行ってる、まだ行ってる。まだ後続グループいるぞ。まだ後続グループがいる。オッケー、よし、これで行く。あはははは、もう、これおかしい。しかも、お前に殺されるんかい。これおかしいって、ほんまに。え？なんでやねん、なんでやねん。え、ドーン、ドーン。戻ってきたけどさ、どうせ取られてそうだよな。ただ、生き残ったやつから、もぎ取ればいいだけザウルス。なんでやー。はい、ということで、ちょっとこちら、アシカトの方でやっていこうかなと思います。さあ、着地点は、どこなんだこれ。遠近法でちょっとわからんな。もうちょっと奥か。もうちょっと奥っぽいな。さあ、こちら、ディサージェンスって形で、ディスポーンありなんですけど、これ、どこにあるんやろうね。ここか。なるほど。まず、1個取るわ。1個取る。で、ここに来る奴らはさ、ワンチャン、わかってへんわ、これ。ラッキー。やっぱさ、アシカトウィンだわ。あそこにはない。ここだ。ここにもない。ここだ。ない、あったー。はい、ということで、こちら、ビクタス XMR パイセンいただきます。まあ、これはディスポーンありになってますので、よいしょ。まあ、これで、めちゃくちゃ敵をしばきましょうっていう話ですよ。よーし、行くぞーん。は？やめろ、バカだれ。来いよ。いるね。ボムドローンか。あぶねー、ナイスキル。頼む、撃たないでくれ。ここの上に登ったら俺はもう多分最強なんだ。まあ、できればあれだよね。デプロイ欲しいよね。デプロイっていうか盾。盾あったら最強かなって感じではあったけど。いたね。はい、お疲れ様さ、タバさん。いや、こっから AI 戦ですよ。当てれば一発だからね。ヘッド狙って、とか二発当てて、とかそんなまどろっこしいこといらない。当てれば一発、ワンショットワンキル。撃たれたことさえ気づかせない。はい、ありがとうございます。宅配便かな？こっち。窓ガラス割れた音聞こえたな。いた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 。はい、お疲れい。で、お前もお疲れ。逃がさねえよ。いや、けど一応やっぱダウンあると、あれだね。やりきれないね。まあ、これが本来のスナイパーなんだけどね。本当は3発当てないといけないんだけどね。胴体とかだったら。当ててダウンさせて、そっから、セカンドチャンスのやつを殺すみたいなね。はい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 。どこかな？どっから抜いてきてるのかな？いたね。は？死んでる。抜かれてる、あいつ。What？ 怖っ。いた。敵は剣1。ナイスキルー。はい、素晴らしい。いや、強すぎる、マジ。楽しい、これ。いや、マジ、これ、神ゲーだな、やっぱり。コールオブデューティー、神ゲーだった。あそこいるな。多分、2回上がってくるんじゃないかな。それさ、無理か。弾速速くてもさすがに、厳しいか。着地狩りもできない。はい、お疲れい。足に当てたけども、しっかりと切る。ありがとうございました。いたな。はい！いや、マジで強すぎる、これ。チートでしょ、これ、やっぱり。こんなんさ、下手くそのワイが使ってこれ程度やったら、海外の、ガチモサ大損プレイヤー使ったらこれよ、本当に。行かれるで。さあ、残り29人。まあ、優勝しなくてもいいから、もうこの強さを見てほしい、俺は。いた。はい、お疲れい。で、まだいるな。外れた！最悪！緑の栄光弾の力よ！まだいる、奥。いや、本当に強いんだけど、これ。なんか、コープ戦だよね。いるな。真下降りたな。登ってこいよ。いや、無駄玉使うのもちょっとあれなんかなーっていう。は？
かわいそう。惜しい。降りたな。はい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 。なになになに、どこから。あ、いたね。はい、こんにちは。はい、よろしくお願いします。ブロンズいった。いや、マジでやばいってこれ、本当に。イカレポンチすぎる。マスターいたやつは外れた。うそーん。膝に当たって欲しかった。これ壁抜き、そこはできへんか。ダメか。はい、ありがとうございます。登ってこようとしてた。いやー、これは驚異的すぎるけど、弾がもうないな。ただこれ別に特殊な弾とかではなくて、普通に、あれなんですよ。スナイパーの弾で補充できるから、ミニーションブックスさえ変えれば一生補充ができる。アーマーもついでに買いに行くか。は？いる。ナイスキル？普通に ISO ヘムロックもチート。いるな。ISO ヘムロックくんお疲れい。あぶねえ、マジで。待って、ミニエーションボックスがない件について。マガジン、これ弾さ、多分下にあんねんな。そこ漁りに行くか。よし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 。ここに弾薬があるから、それを取りに行きましょう。さあ、復活こっから向こうらしいです。さあ、弾ゲットー。もうここら辺の敵マジで全滅させたレベルだからな。15キルよ、15キル。で、上取らないといけないから、ちょっと月キャッスルのあそこの上行きたいよな。これはたまたま運ゲー。ナイス。あぶねえ、敵の足音聞こえなかったから、これ。どっちが先に見つかるから勝負だったよね。アン違いだよ。確実に、一人ずつ締めていこう。まあ、けど、後ろばっか見てたらね、殺されるからな。まあ、こいつは確実に殺させてもらう。オッケー。トップ10入りしました。ありがとうございます。さあ、しっかりと、カウンター UAV。いらない子。まあ、左はね、結構クレーニングできたから、あと右だけなんで、いたね。あれ抜きたいんだよな。ちょっと怖いから、UAV 出しますわ。UAV オンライン。やっぱいるよね。よし、オッケー。ナイスキル。よし、トップ5入りしたよ。さあ、では、こっからが問題よ。こっからが。どっかおるやろ、そこ。ここら辺で一発抜いておきたい。いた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 。顔出して。いた。顔出してくれよ。いや、もう迫撃を使うか。使って、イラストだけ残しとく。さあ、来い。かかって来い。なあ、それ当たんないか。けど大丈夫。まだ参る。まだ参へん。もう終わった。最悪。それ外した。いや、これが弱さなんですよ、スナイパーの。いやー。うんま。そこの距離、あれなんだね。持っていくんやね。はい。っていう形でですね。まあ、ちょっと甘えが出てしまったんですけど、当てさえすればね、マジで強いからさ。本当にね、これバケモンです。はい。いや、やって楽しかったな。はい。ということで、ウォーゾーンの方でも、こちらディサーゼンスのね、アシカ島の方でも、どちらでもね、ゲットできますので、まあ、ぜひぜひ、気軽に獲得して、スナイパーライフの爽快感、楽しんでいただけたらなと思います。はい。ということで、これからもですね、コールオブデューティー MW2 に関する動画ガンガンと上げていきますので、もしよろしければ、通知が届くにチャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。それでは、ご視聴ありがとうございました。